です。今回はイラスト屋のイラストクイズです。数々のフリーイラストがあるイラスト屋の中でも癖が強めなイラストのタイトルを当ててみましょう。全部で5問ありますよ。それでは早速始めましょう。1問目です。タイトルを当ててください。正解はやりがい搾取でした。やりがいという言葉に操られているスーツを着た男性会社員のイラストです。2問目です。タイトルを当ててください。正解はありがた迷惑でした。あまり嬉しくないプレゼントをもらい苦笑いをしている女性のイラストです。3問目です。タイトルを当ててください。正解はスクールカーストでした。イケてるまたは粗暴な学生たちを頂点とした学校内での力関係をピラミッドで表したスクールカーストのイラストです。4問目です。タイトルを当ててください。正解はゴーストライターでした。作家や作曲家の代わりに陰でこっそりと文章や楽曲を制作するゴーストライターのイラストです。最後の問題です。タイトルを当ててください。正解は AI に支配されている人たちでした。人工知能に首輪をつけられてペットのように飼いならされている幸せな人類のイラストです。いかがでしたか？ここでおまけの問題を解いてみましょう。それではどうぞ。タイトルを当ててください。終了です。おまけの答えはクイズキュンの過去の動画で解説しています。 URL を概要欄に記載しているのでぜひご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。皆さんズッキュンできましたか？コメントと高評価、チャンネル登録で応援してくださいね。